マジ早くね。いや大丈夫、まだ一瞬で。まだ今から。いやでもやっぱ外がいいね。なんかこういう機会がすごいねっていう話してる。あ俺は勝手な人間でなんか参加したりしなかったりで申し訳ないけど楽しんだよねっていう深い話してました。マジあれだよね。でもこの3人意外となんか多くね。多いです。意外と栃木もだってそうだね。意外とそうだよ。意外と多い。やばい火の粉あれ消えね。結構心配になってきた俺。ひろし君来るってました？ああ行けたら行くって。行けたら？来るね。カマだって。カマこれの人が来ればいいんじゃない？じゃあ待やっと飲めるぜ。ちょっと待って。準備しなきゃちょうどいいからもう超飲んだからね。マジで？飲んじゃったっすよ。早くね。いやだってめっちゃ早い。2時間。これとりあえず乾杯だけ。まあ2時間2時間経ってるから。はいどうも。はい、お疲れ様です。今日もじゃあ焚き火に乾杯で。リーダー。はい。ああうまいね。超最高。はいお疲れ様でした今日も。焚き火やっぱいいな。この時間が最高だね。超あったかい。さっきまで寒くて死にそうでした。飯作る気になんねんだけ作りますよ。ど。もう今から飯作る気になんねえ。俺らねマグロとチーズ、あと菜の花のからしあえ2つ。みつさんが今日菜の花持ってきてくれて。菜の花体操。菜の花大好き千葉県。トライアルって感じですよ。いいじゃないですかっつって。そういうのも。すっかり酔っ払ったな俺。はい。そうだよ。やっぱいいよね焚き火の。次最高っす。みんな来ればいいのにね。やると楽しいんだけどね。こんなに来るまでがちょっとあれなのかな。奥なんですよ。でもその辺燃えるもんないから大丈夫だよ。あっちはやばいかもしれない。風がこうだったらまずいけどね。こいつらと結構重い火だね飛ぶんだよね。消えない火だね。乾燥してるからね。種ほおずき明るいな。最高に。七五三。このライト全然七五三でしょこれ。七五三っぽい。これだいぶいいよ。何とでも言ってくれ。独身だ独身。独身？俺結婚してんだよ。もうほんとペタジーニの気持ちがすげえわかる。ペタジーニ。ペタジーニ。あ完全ペタジーニだもん。友達のお母さんと結婚した。ああそうだねペタジーニ。どうでもいいや。常陸牛。見てこれ。お前5歳なんだ。ああそうなんだ。俺んちの母ちゃんと同級生だ。65。で俺んちの親父は67だもん。ああだからそうだね。拓也の親父はうちの親父と一緒だから。音声は全部カット。音声全部カットしねえと無理だからこれ。さあもう。超うまそう。音。超うまそう。音。すごいね。音をお楽しみください。そうなのあれかも。ここに来れば。あこれこれちょっと引いて。カットシーンが多くて、もう世界には流せないよこれ。でストップ。
ドヒャンドヒャンドヒャン。こうだと映るんだろ。だってその広がりなんだよ。いいな。すごいね。それではウインナーを焼いていきたいと思います。あと電源のオフ、オンオフ。そんなにさっき終わってから見たの？ブルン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 ドヒャンドヒャンドしないと見れない設定が1個ディレイできんじゃないか大丈夫。いい心配ない。全然。お前が言うな。超腹減った投げんだもん。